どうも、アビヤマハチコです。どうも、レイムです。今回は J1 リーグ第22節、京都サンガ戦について語ります。結果は、残念ながら7戦ぶりの敗戦となりました。いやー、久しぶりに味わう敗戦の味は苦い。そうだな。去年の新潟に続き、年に一度の、相手に劇的な勝利をプレゼントしましょう、の回だった。試合後の長谷部監督のコメントでも、決断が悪い方に行った、と。最後まで勝ち点3を取りに行ったのが裏目に出たことを認めていた。監督の言う通りだろう。同点に追いついた後、もう1点取りに行け、と私も思っていた。しかし、これが、町田や鹿島や神戸など上位陣が相手ならば、ドロー決着でも OK と思えたはずだ。決して相手を舐めたわけではないが、ホームで降格圏に沈む相手に勝ちきれないってどうなのよ？という感覚が監督、選手の皆さんにあったかどうかは知らないが、私にはあった。すいません、白状します。私にはありました。私の中身を折り高ぶった鬼がおりました。どっさなから発狂するな。でも確かに、僕ない試合だったわね。うむ。終盤はお互いのゴール前を行ったり来たりするスリリングな展開だった。が、それは我が軍の戦い方ではない。耐える時間を耐え、したたかに塩味を効かせて、蜂の人差しで仕留める。本当に久しぶりにうまくいかない試合だった。なかなかにショックなご様子ですが、それではスタメンを見ていきましょう。最近の試合では定番となってきたメンバーで、前節からほとんど変更なし。唯一変わったのは、佐藤に変えて、前節、得点という形で結果を残した茂みを抜擢してきた。チーム内での競争を促す意図もあるだろう、長谷部監督らしい使い方だ。続いて、前半のスタッツを見てみましょう。保持率 53% と、珍しく相手を上回る数字。しかし、シュート数、枠内シュート数ともに相手と同じ数字で、さらにパス成功数もほとんど変わらない。持たされたという印象はない。こちらが押している時間帯も長かったので、保持率で上回っていても問題ではないが、押し込んだ時間帯で得点できなかったのが、結局、最後まで響いた感じだ。確かに、惜しいシュートはいくつもあったのだけど。そうだな。まず立ち上がり注目したのは、守備の形。前節、前々節と、ベースは 5-2-3。としながらも、守備時には相手のフォーバックに対して、前線の人数を合わせる形で、4-4-2 に可変させる方法を採用していたが、しっかりビルドアップ型、ではない京都相手だとどうするのか？と思っていたけれど、従来通りの 5-2-3、で構えた。なるほど。でも、序盤は守備の形云々よりも、こちらの攻撃の時間が目立った。そうだな、システムの優位性を活かして、幅を使った攻撃。宮野サイドチェンジから、逆サイドに張った小田がキーパーとバックラインの間にシンプルなクロス。コーナーキックの流れから、ゴール前でグローリのヘディング。と、両サイドからのクロス、セットプレイから攻撃のペースを掴んだ。いい感じだった。悪くはないのだが、私は嫌な感じがしていた。そうなの？この負けなし期間、ほとんどが立ち上がりは相手のペースで耐える時間だった。我が軍は、基本的に守備からリズムを作っていくチームであり、もちろんこの時間帯で得点できていれば問題なかったのだが、いつもと違う、序盤にペースを握れてしまったことで、なんか嫌な感じはした。なるほど。で、嫌なことといえば、前半27分でウェリントンが交代。そうだな、打撲とかではなく筋肉系のトラブルで、これはまずいな、という感じだった。できれば、ザ・ヘディの登場はもっと後に取っておきたかった。前半の中盤以降は、相手も盛り返してきて一進一退といった感じ。相手から攻められる場面も増えたけど、こちらも今野のクロスをきっかけに、ゴール前のグローリが狙う場面など、チャンスも多かった。そう、前半チャンスは多かった。そのうちのどれか一本が決まっていれば展開は全然違っていたのに。それ、うちに負けた相手サポさんがよく X でつぶやいてるセリフだわ。この日はいつもと逆の展開になってしまったな。そんな、悪くはないけど、ハチコは嫌な感じがしていた前半を終えて、後半戦へ。スタッツを見てみると、数字の傾向は前半とほとんど変わりなし。決して内容で劣っていたわけではない。しかし、後半開始早々の失点。これが痛かった。本当に後半開始すぐだったものね、びっくりした。キーパー村上から前線へロングボール。気分やザ・ヘディは、ウェリントンほどなんでもかんでも競りに行ってくれないので、相手は余裕を持って跳ね返す。このボールを、相手にこちらの前線と中盤の間で拾われて、フリーな状態。これを岩崎が上がった背後のスペースに、余裕を持って展開される。岩崎もチェックに戻ってくるが、相手は狙いすましてゴール前にゴロのボールを入れる。このボールに田代がスライディングで触ろうとするが、相手フォワードの方が一瞬早く、抜け出される。相手は反転と同時にシュート。
角度がない位置とはいえ、あまりにもフリーで打たせてしまっている。普段の我が軍では考えられない。ボールは綺麗にゴールポストと村上の間を抜けてゴールイン。確かにシュートコースは見事だったが、ニアサイドを抜かれるのはキーパーとして問題があるだろう。振り返ってみると、なんか全体的にらしくないわね。そうだな。ロングボールの競り合いから、セカンドボールの拾い合い、サイドに開いた選手のチェックまで。みんなふわっとしてたな。らしくない。この失点以降も、流れは相手に行ったままだった。ボールを奪って松岡から茂みへのスルーパス。このパスをカットされてカウンター。岩崎が上がった背後のスペースを使われてピンチに。連勝中のインタビューで田代は、攻撃時にシュートで追われることが多くなり、カウンターを受けることが少なくなった、とコメントしていたが、この日は全く逆で、中途半端な攻撃でボールを奪われ、カウンターを受けるという悪い流れに陥った。さらに、ボール周辺に人数をかける相手に、再三にわたってセカンドボールを拾われ続け、高い位置から攻撃を始めることができず、リズムが悪かった。後半はずっとそんな感じで、ペースをつかめない。で、いよいよロスタイムに入る頃に大爆地。田代を前線に上げる、わかりやすいパワープレイ。代わりに平塚を一列落としたのも面白かった。最後尾から正確なキックでタクトを振らせる、という長谷部監督らしからぬ一手だった。意図はそうだったのだろうけど、残念ながら前線に蹴り込むのは宮ばかりで、そこは残念だったわね。そうだな。そして放り込まれたロングボールに、ファイブトップのように配置された前線が絡んでいく。最近、ここまではっきりしたパワープレイってあまり見ないから、結構面白かった。で、なんとこの作が見事にはまるのだから驚いた。そうだな。はまるどころではない、どはまりだ。小田からのロングボールを相手と競り合い、ザヘディがキープ。ザヘディは突破を試みるが、抜くことはできず、後ろの小田へパス。小田は柔らかいキックでゴール前へ上げる。このボールを相手より早いタイミングで飛んだ田代が、綺麗に合わせてゴール。田代を前線に上げて、その田代がゴール。笑ってしまうくらいにシナリオ通りの展開だったわ。ここまでは良かったのよ、ここまでは。その通りなのだが、しかし、整理しておくべきは、我が軍はしっかりと失敗した、ということ。どういうこと？もう一点取りに行くか、ドロー状態をキープするか、迷ったのではない。はっきりと点を取りに行こうと決めて、それに失敗したのだ。だからもう、自陣のゴール前には二人だけ。ツーバック状態。潔くてよい。そして、相手がパスをつなぐ間に味方が戻ってきて、一応、人数は揃った形。しかし、疲労ははっきりと目に見えて、誰もボールを奪いに行けない、前に立っているだけ。そんなボールがボックス内に入り、小田と平塚で対応するのだが、小田のマークが緩い。これはもう完全に疲労だろう、限界だった。残る最後の砦で、平塚に頑張ってもらいたかったが、伸ばした足は届かずに失点。リスクを承知で前に出たんだから、これは仕方のない結果ね。そう。ただ一つ、後悔があるとすれば、前と平塚の位置が逆だったらどうだっただろうか？とは思う。長谷部監督の意図も十分にわかるのだが、などと過ぎたことを考えても仕方がない。というわけで、ハチコでペロスポルトのコーナー。村上、5.5、2失点。1失点目は難しいシュートではあったが、ニアを抜かれて責任なしとは言えない。しかし、56分のゴール正面からのプーリオのヘディングシュートをギリギリのところで防ぐなど、彼の活躍がなければもっと点差は開いていたかもしれない。活躍と言って良い出来だった。小田、6.5。クロスから多くのチャンスを作り、ロスタイムの田代の得点をアシスト。攻撃のキープレイヤーの一人だった。守備でも大きなミスはなかったが、2失点目の場面は疲労からか、緩かった。グローリ、5.5。13分のヘディングシュート、40分の今野のクロスのこぼれからのシュートなど、攻撃面で目立つ場面が多かった。失点に関与してはいないが、ところどころでらしくない寄せの甘い守備が目についた。田代、6.5。1失点目はミスではないが、結果的に、相手に自由にシュートを打たせてしまったので、最初から滑りに行ってしまった判断には疑問が残る。しかし、終盤の同点ゴールはスペシャルだった。奈良不在の中、チームを引っ張る存在として光った。宮、5.5。単純なミスパスもあったが、効果的なサイドチェンジ、期待感を抱かせるクロスで存在感を出した。直接失点に絡んではいないが、全く責任がないとも言い切れない。岩崎、5.5。彼だけの問題ではないのだが、攻撃への意識が強くなりすぎて、守備がおろそかになる場面がたびたびあり。結果として、失点シーン以外にも彼のサイドから崩される場面は多かった。
前、6。いつものように守備面での貢献度は高い。危険なエリアをいち早く消しに行っている。しかし、守備から攻撃に移った瞬間のミスでボールを失うことが何度か。松岡、5.5。よく走ってはいたが、疲労が原因か？動きに精細を欠いていた。前広同様、切り替え時のミスが目立ち、うまくリズムを作れなかった。今野、6.5。左右両サイドから精度の高いボールをゴール前に送り続けて、攻撃をリードした。体の状態も良いように見え、もう少し長い時間ピッチに残しておきたかった。ウェリントン、評価なし。残念ながら前半27分までの出場のため、評価なし。茂み、5。前線から落ちてきてボールを引き取る、という役割は分かったが、そこからもう一つ先で仕事をしてもらいたかった。ボールに触れば、センスを感じさせるパスが何本か見られたが、ボールに触れる時間自体が少なかった。途中出場、ザ・ヘディ、5.5。チームとしてうまくいっていなかったこともあり、イライラ病が爆発してしまった。結果として同点ゴールの起点となったが、できるだけゴール前にいてほしかった。途中出場、金森、5。途中出場で求められた、ゲームの流れを変えるようなプレイは見られなかった。途中出場、佐藤、5。金森同様、ゲームの流れを変えるようなプレイは見られなかった。途中出場、平塚、亀川、評価なし。というわけで、恒例の順位チェック。負けたけれど、順位は変わらず6位。勝てば5位に入れたわけだから本当に残念な敗戦。そうだな。首位との差も10ポイント以上離れてしまった。やっぱりドローの1ポイントをゲットしておくべきだった。コツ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 勝ち点を積んでいく作業の大事さを思い知らされた。ありがとう、京都の皆さん。大切なことを教えていただいたよ。俺、変わるよ、今日から。また一から出直すよ。というわけで、今週の。気になったでしょー。まずは、棚立つ笑顔をどこかに忘れてきた問題。最後くらいファンのためにニコッとしてやれよ、と思わなくもないが。この不器用な男の不器用な顔、結構嫌いじゃないぜ。どこに行っても、不器用に、不機嫌そうな顔で、愚直に走り続けろ。アディオス、棚立つ。続いては、ザ・ヘディお前も不器用か、問題。プレイ中はあんなにもイライラ不満顔なのに。倒れた相手選手に寄り添い、多分、大丈夫か？立てるか？みたいな声をかけ。しまいには頭ポンポンして優しさを見せつける。いや、イライラモードと優しさモードの落差が激しすぎるだろ。お前も不器用か？イランにも昭和の男って概念があるのか？ケンタカクラの映画を見て育ったのか？一度言ってみてほしい、自分、不器用ですからってやかましい。ハチコが妄想モードに突入しだしたので、今回は終わるよ。金森選手、300試合出場おめでとうございます。田中選手、タイでのご活躍をお祈りしております。試合の感想、選手に対する評価をコメント欄で教えてください。高評価、チャンネル登録をお願いします。それではまた。